のび山本の夜ならさかつ。いやー、サウナに入りたい、そう思った瞬間僕はアクセルを踏んでいました。やってきました、私のホームサウナ、スパアルプスさんです。サウナに入ったら腹が減るということでやってきましたアルプス食堂。今日はご当地ラーメン富山ブラックチャーシュー麺、君に決めた。アイスボックスとデカビタでビタックス、気になりますね。なんて雰囲気醸し出してたらサービスでビタックスいただいちゃいました。このご恩は必ずサウナ熱波で返します。いただきます。チューリップ、スパアルプスさん、そして皆様に乾杯。グビグビめー。取れたてのわさびは実はそんなに辛くないらしいんですよ。ということでね、検証してみようと思います。ということでやってまいりました、大王わさび農場。餅が違うんですね。安曇野の生わさび、結構な大きさ。これを丸かじりしたら辛いのか、入ってみたいと思います。はい、ということで本日のゲスト、スマイルの運営吉高くんです。お願いします。おー、イエーイ。今日今回作る制作物は、うん、お月見制作です。お月見制作、そうなんです、はい、あのお月見の画用紙にこうお月見のこう団子とか、まあ、月とかススキとかをペタペタと貼ったお月見制作やっていきたいと思います。楽しみです。よろしくお願いします、はい、お願いします。それじゃあいつもの行くよ、せーの、楽しく作ろうね。作ろうね。今回料理する食材は、京丹波といえばの食材でございます黒大豆の枝豆です。本来収穫の時期はですね、秋なんで、今はまだ取れてないんですけれども、もう秋を待ちきれないということで、今回はこちら、じゃん、真空パックの、黒大豆の枝豆、これを使用してですね、もう枝豆尽くしの料理、作っていきたいと思います。マビックっていうか、あのいいみかん、成果を作るために、うん、あのこうちょうど7月から8月ぐらいにですね、はい、こう小さいのとか傷とか、はいはい、そういうのものをもぐんですよ、はい、でそのもぎ捨てたのがもったいないっていうことでですね、成果連がいろいろあの研究して加工開発して喫花酢っていうものができたんです、ね、もう SDGs の走り、素晴らしいじゃないですか。実際にどんな、こちら中身を見てみたいと思います。持っててくださいよ。うわ、すごいすごい。果汁